いちゃんサンドイッチはハムとチーズでいい？いい？なんかサンドイッチ久しぶりだな。ね、サンドイッチ久しぶりだね。ピクニックといえばサンドイッチやね。サンドイッチだよね。夏は怖かったけど、まあ冷蔵庫があるから。ね。あ、どう？下がってきた温度？設定温度。冷凍がマイナス20、冷蔵が0度。めっちゃ冷えてるじゃん。すごい。すごい冷えてる。すごい。よし、入れてこう。入れてみる。手入れてみて、すごい冷たくなってる。ね、こっちも。どう？冷たいね。これまでアイス入れる？アイス入れる？アイス入れちゃおうか。チップスター持ってきたんだね。あと何入ってるの？それとね、シャボン玉。あ、そっか、シャボン玉か。チップスターさんに赤いシャボン玉の単行部で切ってる。どれ辺がいいかな？こっちかな？そうだね。お腹すいた。ね。どこがいいかな？こう？こう向き？こう向きかな。ゆりがもう滑り台滑ってる。あ、本当だ。いつの間にか。ゆりおいで、ご飯食べよう。何？ご飯。だってお腹すいたもん。先食べよう。その後いっぱい遊ぼう。ありた？おめでとうございます。チュースもな。よいしょ。はい、じゃあこれ持って。コーヒー飲むよね。飲む飲む。
てかすごい冷えてる。さあこの家は違うよじゃん。これさ、こうやって置くようにへこんでくれてんのかな。あ、かもね。なんかこれテーブルとしてもめっちゃ使えそうじゃない？私の好きな六角形だし。せーの、いただきます。どれから食べる？これがゆうちゃんが言ってたハムチーズで、これが卵、これがいちごジャム。どれ？ます。これはシャインマスカット。シャインマスカットから食べるの。まあ、どうぞどうぞ。お楽しみ。すごいね、めっちゃ早かったじゃん。もう一回。貝殻と貝殻？魚と人手とタコが売ってます。同じ。本当だ、同じ格好。あれね。はい、できた。あー、砂もぐれだ。もう着替えだなこれ。動っちゃってる。はい、食べよう。いいよ、開けて。これちょっとさ、濡れタオル上に入れてたんだけどさ、ほらパリパリ。食べさせて。あ、いいよ。香りつけてごらん。冷たいよ。冷たい。アイスはね、この下に入れてみた。よいしょ。はい、アイス取ってください。これさ、みんなで食べよう。あ、みんなで食べよみんなでさ、いろいろな味楽しもうよ。う。氷とかね、これで持ち運べれるね。ここさ、持ち上げられるの、うんこれ。汚れても洗えるね、これ。そう、ここ取れるけんさ。これ多分あってもなくても別に使えるんだろうけど。あ、ちゃんとほら水抜けるようになってる。本当だ。え、これめっちゃいいね。水抜けるのいいな。よいしょ。おお。溶けてない。遊んだ後のアイスはいいね。ね。どういちゃん、美味しい？うん。うん。もう一つよ。うんもう一個。まあまあちょっとちょうだい。これ美味しいね。美味しいね。甘い。甘いね。これなんだ。ちょっとちょうだい。もう取れてない。
残ってるね。あの先カメラ。ちょっと下がって、もうちょっと下がって。はい顔に当たっちゃうよ。大丈夫、顔ついちゃった。顔ついちゃった。よいしょ。さっきのが飛んでたらめっちゃ大きいのだったね。ねえ。おお、でもいいよ、大きいのできたよ。結構ほら。でも見て、あの子力強い。力強いね。